はい、こんにちは。どうもお久しぶりです。今日はサソリ号のオイル交換なんぞしようかと。もう早いもんでね、車来て5ヶ月経ちますね。3000キロ超えちゃいました。もうちょっと早くやりたかったんだけど、車庫の中ではこんなこととかやってたんで、なかなか場所が開かなくて、ちょっと伸びちゃったかな。で、フィルターと、あと、これはなんかね、車外なんだけど、同じぐらいのサイズの同ワッシャー。どうなんでしょうね。いや、どうなんだけど、シャレじゃなくて、サイズ多分大丈夫だと思うんですよね。まあ、ダメだったら、なんか、マツダ車のやつがつくらしいんで、急いで買いに行こうかな。あと、これ、ちょっと来た時からね、匂いはしてたんだけど、どうも洗車すると匂いがするので、なんか作業した時の残ったクーラントの匂いじゃないかなと思ったんですけど、ある日突然急に匂いが大きくなりまして、量もね、これなんかちょっと舞い上がりなんであれなんだけど、テープ貼って量確認してたら、やっぱり若干減るんで、これをね、外してみたら、この辺ね、白かったんですよね。で、拭いてつけて、ちょっと収まったんだけど、交換するしかないですよね。これ、新品と、だいぶこれ、オーリング変形してますね。何年使ったんだかわかんないから、変えておくことに越したことはないでしょうということです。高いよね、これね。普通に買ったら5000円ぐらいするでしょう。社外品でね、ちょっとね、もう人柱的に試してみようかと思ったんだけど、たまたま誕生月のポイントだかクーポンだかと、溜まったポイントとかで、実質2000円ちょっとぐらいの自己負担だったんで、純正買いました。これを取り替えてみましょう。あと、エレメントとご対面するためにはこういうの外さなきゃいけないらしくて、で、はい、ペンチ買いました。なんかいろいろいっぱい同じようなの売ってて、値段だいたい1000円前後っていうところかな。物はなんか大した変わりはしないけど、このぼっちの処理が綺麗なやつとかって感じなんだけど、ただこれ外すときなんか閉めるときの矢印の向きなんかね、物によって逆なんだよね。で、多分僕が買ったやつはこれ逆じゃないかなと思うんだけど、よいしょ。こうやってここにかけてドッと、これではい外れました。こういうことね。で、閉めるときはこれを逆手に持ってこれでパチンと閉めるらしいんですけど、これやっぱあった方がいいよね。なんかいっぱいいろんなところがそんなんで止まってたりするなと思ったら、これ見て、これタイラップで止まってますよ、これ。こんな正ホースのバンドをちょっと探したんだけど見つからないから、そのうちどっかで手に入れていきましょう。あとはずーっと関係ないんだけど、映るかな、映んないかな。よいしょ。ここの奥にサーモスタットがあるんだけど、照明がいくかな。あそこ、クランプがこのパチンってやるやつじゃなくてネジ式のやつになってるんで、サーモスタットの交換歴はありそうですよね。もうすでに交換してくれてるという感じがします。まずはエレメントとご対面しようかな。
で、使うオイルは、これ、ガルフの、プロシンセだったっけな。ナンバーワンプロ 5W40。これは、セリカに使ってるやつで、年中これ使ってるんですよね。で、なんかどっかに書いてあったんだけど、欧州車からターボ、大排気量まで高温に対応するって書いてあって、で、セリカに使ってました。アバルトはなんか 10W50 ってなんかなってましたけど、いろんなショップさんとかオーナーさんのブログ見ると必ずしもそうでもなさそうだし、5W40 使ってる人いっぱいいるみたいなんで、これから冬の時期ですし、通勤メインなんでいいかなと思って、これをこのまま使います。さあ、ではエレメントとご対面したいと思います。はい、インティーク取れたけど油がまた嫌なもの見ちゃったね。映るかな、これ。油ぎっしゅうになってますよ。結構来てるね。あれだ、エレメント。なるほど。で、これか。ドレインって書いてあるね。これが下向けばいいの？そしたらオイルがあれなのかい。なるほど。いや、なんかこういうこと始めるとね、もういろんなとこ覗いてみたくなるからね、すっごい時間かかるんだよね。それが私の悪い癖っちゃですよ。よし、じゃあ、エレメント外してみましょう。回ってるね。もうおじさん暗いと何も見えなくなってきちゃってね、大変なんですよ。どこだい、それか。これでもどこまで行ってドレーンこれなんだろうね。ここも含めるかい。抵抗がなくなったよ。ちょっとこのまましとこうかな。どうなるかな。はい、フィルターはね、無事外れました。それほど大騒ぎになることはなかったですさ。で、これ外したやつね。で、これが買った、ボッシュ P の9256ってやつ。なんかね、ちょっとでもね、形がね、少し違うんだよね、これは純正なんだろうか、どこなんだろうか、よくわかんないけど、太さがね、穴の太さがちょっと違って、でもなんか、ブログとか見ると皆さんこの番号を使ってるんだよね。で、これがくっつくところの中の方は、あっちの中の方はスプリングがついてて受けになってるから、多分はまるんだと思うけど、この差って何なんだろうね。長さがね、ここがちょっと飛び出てる分、そこまで行くと同じ高さになるのかな。いや、でもちょっとだけ、ほぼ同じかな。同じだね。はまるんでしょうね、きっとね。
そこそこ汚いね。あ、このドレーンって書いてあるところが、こっから空気が入るんだ。あ、だから抜けるんだ、中のやつがね。そういうことだね。ああ、なるほど。で、このオーリングを、これを取り替えてやると。そういうことらしいです。よし。フィルターはこれで解決ということで、元戻してみようか。はい。じゃあ先進みます。よいしょ。今、オイルを抜いております。そして、これが、ドレーンね。それなりにやってる感じですよね、交換はね。消耗してるのか。で、これ外したワッシャーで、これが買ったやつね。10個で500円ちょっとぐらいでした。使えるんじゃないですか、これで。なんか上抜きのポンプ高いもんね。ワッシャーの方がずっと安いから、手間が苦になければ、ここから抜いていいんじゃないかな。抜けたオイルはどうかな。あ、そんなになんかドロドロじゃないっすよ。なんだ、サービスマニュアルによるとフィルター変えて 2.9 って書いてあったかな。ちょっとこれ、また例によって少し前上がりなんで、だいたい入れて、下ろして、量を調節したいなと思います。あとね、よいさ。これがゆるゆるなんだよね、ここのゴム。カチカチで。これもちょっとなんか手持ちで変えてみようかな。でもなんかこれ外すの怖いよね。切れたら終わりだしな。ちょっとやってみましょう。頑張ります。なんか大丈夫そうなんで、これにて終了。あとはカバーつけないとね。カバーね、この車庫出るとこするんだよね、カバー。なんとかしたいわ。はい、以上、オイル交換でした。ありがとうございました。